水の上を走ってるぞ。ひえー、大丈夫か、今助けるぞ。ひえー、早く助けてー。わあ、これは初めて見た機関車だぞ。なんていう名前なんだろう。このカラフルな機関車、誰かわかるかな。あ、これはトーマスだ。今度はこの機関車、なんだか困った顔してるよ。あ、これは分かったぞ。赤っ腹のジェームスだ。今度は大きな機関車がやってきたよ。これはケイトリンだ。うわー、なんだこりゃ。このカクカクしてる機関車は、あ、緑色のバックだ。次は分かるかな。ヤッホー。この機関車どっかで見たことあるぞ。正解は、あ、分かったぞ。これは重線系トーマスだ。みんなどんどん線路を走っていくよ。あ、働く子供たちがいるよ。あ、トーマス、そっちの方はまだまだ工事中だぞ。トーマスたち聞かずに行っちゃったぞ。ひゃー、なんだこりゃー。わあ、みんな大丈夫か。いててててててて。今度トーマスたち水の上を走っているぞ。ひゃっほー。川の上に線路があるなんてすごいな。わあ、ヒロ、そんなとこで止まらないで。わあ、だけどこの先道がないぞ。あ、マーシーだ。わあ、なんだこりゃー。トーマスたちも水の中に落ちちゃったぞ。ひえー、助けてー。僕は泳げないんだよ。トーマス、大変だ。誰か。トーマス、大丈夫か。あ、ハルクが助けに来てくれたよ。わあ、早く助けてー。よーし、トーマスを持ち上げてダンプトラックの上に積んでいくぞ。よーし、みんなもどんどん積んでいくぞ。ケイトリンによいしょっと。次はヒロ。今度はパーシー。お次は重線系のトーマス。よーし、今度はペンキのかかったトーマスだ。ステンリーも乗せるよ。ダックも助けるよ。お次は赤っ腹のジェームスを助けるぞ。よしよし、これでみんな助けたぞ。それいけトーマス、どこまでもトンネル抜けたらなんかある。マスカプセルプラレール。トーマスのカプセルプラレールを開封していくよ。実験用機関車とジェームスの救出編って書いてあるよ。まずこのオレンジ色のカプセルから開けてみるよ。早速機関車が入ってたぞ。この機関車はこの4番のセオだね。出してみるぞ。わおー、いい感じだ。この開けてみるよ。せーの、パカ。わ、今度は貨車だ。貨車はたくさん持ってるからあんまりいらないんだよね。せーの、よいしょ。やっぱり3つ目も貨車だ。これは機関車だぞ。何の機関車かな。せーの、パカ。やったトーマスだ。ピカピカのトーマスだぞ。かっこいい。カプセルも機関車だぞ。せーの、よいしょ。これは初めて見た機関車だぞ。なんていう名前なんだろう。これは3番のレキシーかな。すごいぞ。中にも大きな荷物が入ってるぞ。これは何が入ってるんだろう。つなげてみるぞ。こんな感じだ。かっこいいぞ。セオとトーマス、レキシー、それに傘が2つ。お次はシールも貼っていくよ。まずはトーマスから貼っていくよ。うまく貼れるかな。よし、横の方も貼ったら前の方も貼っていくぞ。できた。トーマス完成。お次はセオも貼っていくよ。難しいな。慎重に慎重に。木とシール貼りも完成。かっこいいな。最後はレキシー。シールもたくさんあるぞ。よーし、一つ一つ貼っていくぞ。よーし、レキシーも完成だ。お次は巨大ダンゴムシか。って巨大ダンゴムシだって。なんだ今のは。いやほー。
いやっほー。トーマス、ライアン、ハーシー、フランキー、超巨大ダンゴムシ。巨大ダンゴムシだって。大変だ。みんな逃げろー。ひえー。うわー。ライアン大丈夫か。なんだ急にこの大きなダンゴムシは。キャー、追ってくるぞ。トーマス、ここは僕たちに任せておくんだ。カブトムシ君、パワーでは負けないぞ。わー、なんてパワーなんだ。ダンゴムシがどんどん追ってくるぞ。逃げろ逃げろ。どうしたトーマス、そんなに急いでどこ行くんだ。ハロルド、助けて。巨大ダンゴムシがやってきたぞ。よーし、キャッチしたぞ。ハロルド、大丈夫かい。めちゃくちゃ重いな。わあ、あんまり暴れるなよ。デコボコ峠をトーマスたちが下っていくよ。みんなデコボコ峠を気をつけるんだぞ。流線形トーマス、ケイトリンもやってきたよ。お次はゴードンだ。重すぎるし暴れるな。もう限界だ。ドーン。なんじゃ。わあ、なんだ超巨大なダンゴムシだ。なんだって。機関車は急には止まれないよ。新幹線も電車も急には止まれないよ。わあ、なんてこった。あ、待つんじゃ。一体どこ行く気じゃ。よし、あと追うぞ。やったー。あ、踏切が閉まったぞ。ヒロがやってきたよ。お次はトーマスにハーシーにライアンだ。お次は巨大ダンゴムシか。って巨大ダンゴムシだって。なんだ今のは。いやっほー。どうやらやっぱりダンゴムシはトーマスたちの後を追っているみたいだ。わー。ダンゴムシくん、一体どうしたんだい。実は僕、体が大きすぎて僕の家になるちょうどいい石がないんだ。僕たちを追いかけていたんじゃなくて家を探していたのか。そういうことだったか。それなら僕たち働く車に任せて。僕たち働く車がブロックでダンゴムシくんに立派な家を作るぞ。よーし、どんどん組み立てろ。屋根もつけたらダンゴムシくんのお家が完成だ。できたぞ。とってもいい家だよ。ありがとうトーマス。みんな今日も見てくれてありがとう。ダンゴムシくんのうちはどうだったかな。それじゃあまた見てね。バイバイ。